今日はジップ袋で簡単に作れる大根の千枚漬けを作りました。こんにちは、料理研究家のいかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はパリパリで美味しい大根の千枚漬けを作りたいと思います。通常千枚漬けはカブを使って作るんですが、今回は今の時期とても美味しい大根を使って作っていきたいと思います。通常のベーシックに売ってる白い大根と、あとはですね、紅くるり大根といって大根の中身まで赤紫っぽくね、色づいた大根を使っていきたいと思います。そしてですね、さらに大根の皮も余るので、その大根の皮を使ったすごく簡単なアレンジレシピもご紹介していきます。作り方はすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。ではですね、普通のベーシックな白い大根の材料からご紹介していきます。材料はこちらです。大根、お砂糖、お酢、昆布、塩、鷹の爪、こちらの材料で作っていきます。千枚漬けのポイントは昆布をね、結構たくさん入れることです。そうすることで千枚漬けのちょっと独特なとろみをつけることができます。お酢に関しましては今回穀物酢を使っていきます。それでは早速こちらの材料で作っていきます。でははじめに白い大根の方から作っていきます。まずね、皮を剥きます。で、大根はね、この周りの部分をちょっと厚めに剥いてください。というのもこのね、皮の部分は栄養あるんですけれども、筋筋しいというかね、ちょっと硬いので、千枚漬けにする時は厚めに切るようにしてください。ではね、まず切りやすい大きさに半分ぐらいかな、切りましょう。皮を剥きやすい大きさですね。で、そしたら皮をね、ちょっと厚めに剥きます。このぐらいかな。はい、こんな感じです。で、この皮はね、捨ててしまうのがもったいないので、後でね、この皮を活用したレシピをご紹介します。で、こちらも同じように皮を剥きます。はい、こんな感じです。そしたらですね、こちらの大根をスライサーでスライスしていきます。スライサーを使うときは必ずね、こういった安全装置をつけてスライスするようにしてください。もう本当にね、このスライサーは手を切りやすいので、怪我はしないように注意して扱っていただけたらと思います。千枚漬けを作るときは大根を斜めにせずにこう平らに置いてスライスしていきます。このぐらいの厚さにしてます。もうちょっと厚いぐらいでも大丈夫です。ではどんどんスライスしていきます。はい、スライスし終わりました。ではね、今からこの大根の水気を取ります。ここに塩をふるいます。そして全体に塩をまぶしてください。はい、これで OK です。ではこのまま10分置いてしっかりと大根の水を出したいと思います。はい、続いてこちらの昆布ですね。今回結構たっぷりめに入れます。この昆布にちょっとね、水を垂らしてください。ここにお水を大さじ1杯2杯垂らします。で、全体にね、お水をなじませて少しね、戻します。そうするとね、この後刻んでいくんですけれども切りやすくなります。じゃあね、昆布はこのまま一度置いておきます。はい、昆布がね、柔らかくなりました。ではこれをハサミで細切りにしていきます。昆布はね、先ほども言ったんですけど、多めにしていただくことでしっかり出汁も出て、かつね、千枚漬け特有のとろみが出てきます。で、あんまりね、これ戻しすぎちゃうと今度柔らかすぎちゃって切りづらくなっちゃうので、ちょっと柔らかくなったかなっていうぐらいで OK です。逆に硬すぎるとね、バキバキでちょっと切りづらいのでね、軽くね、戻すイメージで OK です。このぐらいの細切りにしてください。では残りも同じように切っていきます。はい、昆布の準備はこれで OK です。続いて鷹の爪です。この鷹の爪はまず半分に切って種を取ります。で、あとはキッチンバサミなどを使って輪切りにしていきましょう。で、鷹の爪の量はお好みで OK です。だいたい1本から2本ぐらいがね、ちょうどいいかなと思います。ちょっとね、ピリッとさせたい時は2本入れてみてください。唐辛子の準備はこれで OK です。はい、ではジップ袋を用意してください。まずここにお砂糖、そしてお酢で、ここに先ほど切った昆布で鷹の爪を入れます。角っこにこのように寄せてちょっとね、タプタプしながらお砂糖を溶かします。で、8割ぐらいね、お砂糖が溶ければ OK です。はい、
い、ではこちら10分経ったので大根の水気を切ります。このように数枚取っていただいて、手のひらに乗せて、で指で押さえてギューッと水を絞ります。こんな感じでしっかり絞ってバットの上に置いておきます。でこれをねまとめてギューッと絞っていきましょう。はい、このようにしっかり水気を取ってください。それでは先ほど用意しておいたこちらのジップ袋の中に入れていきます。さっき束ねた束ごとね入れちゃって OK です。このようにどんどんね入れていきます。こんな感じで入れたらちょっとねこの昆布を大根の上に乗せて、でまたこの上に乗せていきましょう。でこれね今回私はジップ袋を使ってるんですけど、タッパーとか保存容器を使っていただいても OK です。はい、このように入れました。こんな感じでね昆布を途中入れ込みながら入れましょう。あとはしっかり空気を抜いて、で口を閉じます。はい、こんな感じです。ではこのようにねバットに乗せて冷蔵庫で1日漬け込みます。はい、では続いて紅くるり大根の千枚漬けを作っていきます。調味料は白い大根と全く同じで OK です。重さはですね皮付きの状態で 400g 使いたいと思います。まずね切り落とします。こんな感じでちょっとね紫がかったような色ですね。ではこれをねまた先ほどと同じように切りやすい大きさに切ります。であとは同じように厚めに皮を剥いていきます。はい、こんな感じです。で紅くるりはね結構分かりやすくて、ちょっと皮の近くは色が濃くなってるので、その部分を取るイメージで切ってみてください。ではこちらもね同じように剥いていきます。はい、このように皮を剥きました。ではこちらもねスライスしていきます。この時も手を切らないようにだけ十分注意してください。ではスライスします。はい、このように薄切りできました。それではこちらも塩を振りかけます。そして全体になじませていきます。はい、OK です。それではこのまま10分置いておきます。でこちらの紅くるり大根の方は先ほどとね調味料を作る工程は同じなので、そちらは割愛させていただきます。では10分経ったのでこちらもしっかりとね水気を絞っていきたいと思います。同様に数枚重ねていただいて、手のひらに乗せて指で押さえつけながら絞っていきます。はい、こんな感じでね出た水もこんなピンク色になってます。このようにしっかり絞ってください。ではこちらも同様にこちらのねつけだれに入れていきます。で入れ方もね先ほどと同様に何枚か重ねて並べていきましょう。はい、このように敷き詰めました。でしっかりと空気を抜きます。で口を閉じてください。はい、ではこちらも冷蔵庫で1日しっかりと漬け込みます。それではですねこちらの大根の余った皮、こちらを使って塩昆布炒めを作っていきたいと思います。材料はこちら余った大根の皮、そして塩昆布、白ごま、ごま油、たった4つの材料で作っていきたいと思います。でこの大根の皮はね今測ったらだいたい 170g です。なので半量で作っていただいても大丈夫ですし、塩昆布とかはね味の濃さも好みがあると思うので調整しながら作ってみてください。まず大根の皮をですね 5mm 幅ぐらいに切っていきましょう。そしたらね紅くるり大根も切っていきます。はい、このように切ってください。それではですねフライパンを用意していただいて、ここにごま油です。そして大根を入れます。で火にかけます。でこれをですね少ししんなりするまで炒めていきましょう。こんな感じでねしんなりしてきて、ちょっとね普通の大根の皮の方にも紅くるりの色がついてきました。であとはもうここに塩昆布炒めていきます。さっと炒めたら最後白ごまです。で炒めます。はい、これで余った大根の皮で作った塩昆布炒めの完成です。
はい、1日経ちました。こんな感じで美味しそうに仕上がってます。はい、こちらが紅くるり大根です。すごくね、赤く染まってますね。それではお皿に盛り付けたいと思います。はい、これで大根の千枚漬けの完成です。こんな感じに仕上がりました。手前にあるのが白い大根の千枚漬けです。昆布をたっぷり入れてるので、千枚漬けのタレにとろみがついてます。わかるかな？はい、そしてこちらが紅くるり大根で作った千枚漬けです。こんな感じに仕上がってます。すごい赤いですね。はい、そしてこちらが余った大根の皮で作った塩昆布炒めです。こんな感じに仕上がりました。ぜひこちらも作ってみてください。それでは早速いただきたいと思います。普通の大根のね方からいただきます。いただきます。美味しい。もうとにかくすごくシャキシャキですし、あとはこの昆布の出汁がすごく効いてて、つけだれにもとろみがついててとても美味しいです。それでは紅くるり大根もいただきます。こっちもとろみがついてますね。いただきます。調味料は一緒なんですけど、ちょっとね味わいが違いますね。やっぱり大根の種類でもそれぞれね味わいが変わってきますね。紅くるりの方が若干甘みが深いのかな。普通の大根はすごくねすっきりさっぱりとした味わいです。はい、そして余った大根の皮で作った塩昆布炒めもいただきます。ではいただきます。美味しい。この大根の皮のシャキシャキ感がすごくいいですね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の大根の千枚漬けのポイントです。まずね、千枚漬けって通常ね、カブを使って作るんですが、今回は今の時期とても美味しい大根を使って作りました。作り方のポイントはですね、まずですね、大根の皮は少しね、厚めに切るようにしてください。大根の皮から5ミリぐらいかな、そのぐらいの厚みの部分は筋っぽくちょっと硬めなので、真ん中の柔らかくてみずみずしい部分だけを使うようにしてください。スライスする時のポイントなんですけれども、今回私はスライサーを使って結構薄めにしました。今回かなりね薄めにしてあるので、もうちょっと厚めがお好きな方は少しね厚くしていただいても OK です。スライサーを使う際はですね、本当に怪我をしないようにだけ十分に気をつけて扱うようにしてください。もしねスライサーがない場合は包丁で薄切りしていただいて OK です。この時も手を怪我しないようにだけ十分気をつけてください。そしてスライスした大根は一度全体に塩をまぶしていただいて、その後10分置いてください。そうすることで大根から水分が出て、その分味が染み込みやすくなります。漬け込む時のポイントとしては、大根と大根の間に昆布をね挟んでいただくと、より昆布の出汁が染み込みやすくなってとても美味しくなります。余った大根の皮で作った塩昆布炒めもですね、とてもシャキシャキで美味しいので、ぜひ作ってみてください。はい、ということで今回はね2種類作ってみたんですけれども、大根の種類だったりとか、あと昆布の種類でも味わいがちょっと変わってくるかなと思いますので、いろいろ試していただくのもいいかなと思います。手軽な材料でとても美味しいので、ぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は大根の千枚漬けを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。